さあ、それではせっかくなんであれですかね、優勝決定戦の前に、スタート前にね、皆様お一人ずつ、じゃあ簡単に今日の意気込みと、あと自社媒体のアピールなどあればぜひしていただければと思います。1コースから順に行きましょうか。1コースから順に行くないんですけど、ヤフージャパン、ヤフージャパンって言いますけど、2人目の方が何を言うかっていうのが俺困りますよね。はい、さあ車検の方はよろしいでしょうか。皆様のマシンのチェックです。ちなみに最後は5台一気にレースになりますからね、スタッフの方もちょっとこれしっかり見てみましょう。それでは1コースの方から順番にお並びください。よろしいでしょうか。じゃあマイクを渡しますので、皆様、じゃあ媒体名とお名前、あと意気込み、設定などがございましたら、はい、お願いいたします。ヤフージャパンの高子です。ヤフージャパンではミニオン駆動公開をつい最近立ち上げたばかりで、結構今いる人がマニアックな人ではあるんですけれども、まあ、今日は娘のミニオンと借りて参戦を踏んでましたので勝ちたいと思います。はい、同じくヤフージャパンの安田といいます。大好きなソニックで、頑張っているので、よろしくお願いします。ボーケーウェイドです。うちも部活がありまして、みんなで活動してます。今日は有給休暇取ってきました。頑張ります。仕事なんですけど、有給取ってきました。お願いします。すいません、グレードメカニック G の豊原です。普通だったらね、最初のレース消えてる方なんですけど、賑やかしなんですけど、こんなところで来ちゃったんで、ちょっと頑張ろうかな、みたいな。はい、よろしくお願いします。電撃ホビーウェーバー赤澤です。そうですね、今日ノーマルモーターということでですね、まあ、そのもう軽くバランスよくという基本に忠実に組んで、ちょっとボディができてなかったんですけど、昨日トレスタ横浜店の TPF タミヤプラモデルファクトリーの方に行って、長谷川名人今日いらっしゃってるんですけど、リューターを借りてたら、ちょっとそれ全部貸しだよって気づいたらこれできてました。ありがとうございます。じゃあよろしく、今日はよろしくお願いします。以上の5名で本日のミニオンクメディア対抗レース2016優勝決定戦を行いたいと思います。では参りましょう。5名の選手スイッチオン、位置についてメディア対抗レース2016優勝決定戦スタート。さあ、ロレイキンスタートでした。チームのまた1周目、おっとほとんど地元来た、また5号車、5、1、3、2、4、10番で2周目はどうだ、依然5号車、加藤選手がトップは変わらない、トロシックスキーパーは1コース、5、1、3、2、3、さあ行くのか、この後の逆転が起こるのか、さあ黄色チーム3コース上がってきた、ここにもファイナルアップに入った、またロボットが次に3コース、1コースを続く、最後はゴールは5コースのトロフィー、5コース3コース、そして1コースという番でした。というわけでおめでとうございます。見事優勝は5コース、電撃ホビーウェブ赤澤選手、おめでとうございます。続いて準優勝は3コース OK ウェブ長島選手、おめでとうございます。そして第3位はヤフージャパン佐古選手、おめでとうございます。ちなみに第4位はヤフージャパン安子選手、おめでとうございます。そして第5位は現在の1位豊原選手でした。いやー、というわけで、最後。